「
抹茶さんいましたよね。あんなに混むとは思いませんでした。赤瀬さんと飲みに行ったんですか？じゃあ先にちょっと何番ですか？何でしたっけ？タンリーガフトハイボール。タンリーガフトハイボール。あ、43番。43番水だったらしたか。持ってないですよね。ポッケに入れてないですか？たまにポッケに皆さん入れる。3800円。はい、5000円からで。領収書もらってもいいですか？はい、領収書。名
ストリート介護ニュース。